は隣のトトロを使って、臨場感、気持ちを入れて、その役になりきるっていうことを私も、実践してきてるので、それを、皆さんに公開したいと思います。横澤くんもこういうふうにやるんだよ。まず、隣のトトロから、カンタくんっていう子がいて、一番最初にさつきちゃんとメイちゃんのお家に来た時に、お前んちお化け屋敷っていうシーンがあるんですが、それを英語では Haven't you heard? You're living in a haunted house って言うんですね。で、このように気持ちを入れると本当に体の中に入るので、皆さんにはおすすめです。これ以外にも、例えばさつきちゃんとめいちゃんのパパが一番最初に引っ越してきた時に、二人娘は感動していて、そんな時に気に入ったかい、どうだい気に入ったかいっていうセリフがあるんですけど、英語では So do you like it? っていうふうに優しく聞くんですよね。そういった部分も、真似したり、あとはめいちゃんがさつきちゃんのことを追いかけてって待ってよっていう時に Wait up! って言ったりするんですよ。こういったシーンって皆さんもう何回も見てるから想像できますよね。で、そのもうしっかり知ってる内容を知ってる上で気持ちを込めて、で英語でそれを表現してみる。これをすると英語のフレーズとか英語力っていうのはますますついていくのでおすすめです。ぜひ、私のように真似して楽しんでみてください。それでは横澤くんも頑張ってね。 See you!